こんにちは、ホットンホットンチャンネルです。今日は久しぶりにスリーコインズに行ってきました。スリーコインズでペットグッズがいっぱい発売されたと聞いたので大量に買ってきました。今日はそれのレビューをしていきたいと思います。てかあれちゃうセクシーですね、あるちゃん。とってもセクシーですね、あるちゃん。あーちゃん、あーちゃん、お座り。ネックレスつけてさ、アロハシャツで肌けてて、めっちゃ面白いんだけど。で、待って、ピーちゃん、早速遊ばないで。これ面白いんだよ。ピーちゃん、落ち着こう。また始まってるけど、まだ袋入ってるから、落ち着こう。スタートしたばっかりから落ち着こう。ピーちゃんが落ち着いたので、レビュー&遊んでみたいと思います。それで行くよ、ピーちゃん、よっぴよー。サラ系からフードボール界行ってみたいと思います。なおね、フードボールでもとっても集まっているんだけどね。フードボールこんな感じになります。今回フードボールもう一種類出てた。大人気の方は陶器のやつだったんだけど、ちょっと迷ったんですけど、ピーちゃんマジやめて、破らないで。ピーちゃん、ピーノーさんやめてください、マジで。待ってて、ピーちゃん今話してるから。クルマちゃんがやっぱ4匹赤ちゃん産んだことによって結構痩せてきちゃったんだけど、それを回復するためにすごい食欲があって早食いをしてしまうので、この早食い防止の方を選んでみました。ちなみに他にも何個か持っていて、まあ、結構みんなこれで食べてると早食いは少し防止できるから、早食いちゃうよって子にはいいかもしれない。まあ、やっぱ可愛いね、足跡ってところが。値段が300円だった。普通にこの辺1000円以上したから、そう考えるとこんなに可愛くて300円でいいね。軽いね、みんな。いい感じだね。ペット用のバスタオルになります。でもピーちゃんがね、おもちゃとかお菓子だかと勘違いするんだけど、ペット用のバスタオルになります。サイズは50センチ50センチになります。おもちゃだと思ってますけど、まだおもちゃのターンは来ていません。これはタオルです。あ、結構ふわふわして、あ、こんな感じ、ふわりしてて。ピーちゃん、こっちのがバスタオルっぽい感じです。ピーちゃんやめて、マジで。だってじゃ あの問題のピノさんを拭いてみましょう。みんなこうやって手がスポッと入るタイプはすごく拭きやすくて、これだ。トイプードルじゃちょうどいいんじゃない。こんな感じ、トイプードルサイズだね。こんな感じで拭くことができます。ほら、モアちゃんとかちょうどじゃない。モアちゃん全身が包み込む感じだね。50センチだとこんな感じで、これでこうやって拭いてあげれるから、ね、かわいい。いや、おもちゃのターン、私のターンはまだなの。皿出したならご飯入れろよ。おいおい、ママ皿を出したなら棒にご飯を込めよって言ってんの。ほら、お座りしてるぜ、イエイイエイって。おもちゃいっておきますか。今回チークおもちゃがすごい発売されていて、ほとんどチークおもちゃだったんじゃないかな。ここにお菓子を入れることができます。ここにも入るね。ここにも棒形が入るし、うん、やっぱそうだ。ボールの中におやつを転がしながら遊ばせる。これはもうここに穴があって、ここに入れるタイプだ。しかもこのくすみカラーが可愛い。ここが入れてみます。もうねーの意外に硬い。ちょっと大きかったかな。あ、これなんかうまく入ったかも。しっかり入ったけど。あ、じゃあ手こってる。やめる、鼻とかに来てて。あ、椅子の上から狙おうとしてる。おかしい、子たち。カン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 って言ってる。カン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 。これカンコン言ってるのはホモさんで、なんて入れてみました。確かに。じゃあ投げよっか。投げよっか。いきます。誰かわからないと投げます。よーい。わーいけどう、みんないける。こっちの方がやっぱ取りやすいのかな。もう食べてる。カリカリいってた。おおおお、上手上手上手。クルちゃんだ。クルちゃん取れた。あ、ミナちゃんも取れた。おお、すごいすごいすごい。上手上手上手。でもやっぱクってちゃんと入ったのは難しいみたい。あれもこない。あ、来た。
もうほっちゃん抱え込みやってる。ほっちゃんの抱え込みです。あ、でもやっぱ意外に、ちょっと待って、あ、取れない。結構ほら穴がちっちゃいから、結構頑張らないと取れないかも。あ、もう諦めた。ほっちゃん諦めたんだけど、全部食べたい。姉ちゃん頑張ってる、めっちゃ頑張ってる。可愛すぎる、くわえてる。探す系のおもちゃ、あ、もう一種類ぬいぐるみのがあって、こういう系はやったことがあったので、そっちじゃなくてスライドタイプにしてみました。ペットの早食いの防止、ここに餌を入れてスライドさせながら食べさせる。こんな感じのあるとことないとこを作りますね。取れる？で、全然これさ、でいすぎてできてるかできてないかわかんないよ、みんな。あ、まあちゃん上手、回せてる。あ、あとこれメルちゃんかな、メルちゃんも上手、うまく回せる。すごい、うんがうまいけ。さあ、食いしん坊のほっちゃんが来たよ。ほっちゃん早いんじゃない？うんが、うんがって立ち方、本部の立ち方、もうスカートがスカートで楽だっていう。すごいすごいすごい。え、ちょっとひっくり返そうとしてる。お、お、お、開けれたんじゃない？テレテレやってる、テレやってる、テレ。ほっちゃんの得意のカイカイでやってる。面白い、カイカイする。あ、開いたんじゃない？あ、開けた開けた、ほっちゃんすごいすごい、ほっちゃん食べれた、開けたんじゃない？お、食べれたね、ほっちゃん食べれた食べれた。あ、たっちゃんたっちゃんたっちゃん、みんな食べちゃう、テレカイカイやって。ほっちゃんすごい、よだれだらけ。ほっちゃんの食べた食べた。そういうやつが出てくるペットのチークおもちゃになります。ここから出てくるのかな。前このタイプのやつベイちゃんが3000円ぐらいで買ってたけど、これ800円だって。しかも可愛い、展開とかに調節ができるみたい。できた、お菓子ここに入れて、うまくいけばここから出て。あ、やった、ずっとなんか一生懸命いじってたけど、ここにレバーがある、気づかなかった。てかちゃんと読んだけど分からなかった。このレバーでこう調節できる。これで絶対すぐ出せるから、ホームという声で。こんな感じ、どうしよう。こっちもちょっと仕込んでやってみたいと思います。車ちゃんもね、これ気に入ったみたいで、ずっとカミカミ一生懸命頑張ってる。お尻ピョンと上げて頑張ってる。いけるかな、転がして出すのよ。転がして、わかる、音がするけど見てくるかしら。できそうですか、わかりますか、君たちに分かれますか。もうさ、ほっちゃん必死だから、これの形、ほっちゃんの形、あっちも食べれたもんだから。あ、ほっちゃん来た。さて、食いしん坊娘は強いですよ。頭がいいですよ、一番大きいから頭がいいですよ。ほっちゃん穴舐めてる。え、あみちゃんカメラを開花して意味ないっす。あ、出した、ミラだ、ミラが出した、めっちゃ出した。で、バズれないように囲ってる。ここに出てるのに、え、気づいてないの、ミラちゃん。メルちゃん食べられちゃった。気づいた気づいた気づいた、出てたのに気づかないという。うん、なんかここにあると思ってる、さっきここにあったから。出せたじゃん、さっき頑張ってこな。そうそうそう、揺らして揺らして、お、そうそうそう、揺らして、わー、出た出た、ミラちゃん出たよ。え、ミラちゃん出たのにメルに食べられる。ミル頭いい、ミル賢い。こぼして食べる、揺らしてこぼして食べる。さあ頑張れ。おー、出てきた、食べた食べた。で、共同作業、まあら入ってるはずだ、匂いがするわ。結び目にお菓子を入れていくみたい。じゃあ好きだね。そしたら普通に遊びたいよね、これね。仕込む。仕込んで、いくみたい。すごいけど。すごい。仕込んでいって、結び目に。あ、で、落ちちゃった。で、またくるくるするのかな。またくるくるくるっとしてみた。どうだろう、みんなはどうだろうね。家に頭がいいのよ。おもちゃで遊ばせて、ママ早く、あたち遊びたいのよ。行くよみんな。あ、取れちゃった。行きますぜ、ぴょーん。誰取れる？ピピピピピ、ほら頑張ってピピ。でも何も取れない、何の処置も。え、すぐ紐取れたし。ママの、ね、やり方ダメだった。すぐ紐取れちゃったね。ハオちゃんすげー、ふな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 言ってる。ピーちゃんに遊ばせてあげてよ、待ってたから。ほっちゃん、ピピさん頑張って。お、頑張ってる頑張ってる、引っ張ってる。あたちよ、あたちよ、あ、食べれた食べれた、ミラちゃん食べれた。どう、ほっちゃんまだある？ほっちゃんが必死。ホモは普段おもちゃで遊ばないけど。どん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 ロープ、あ、でもすごい、ほっちゃんほどいちゃったよ全部。天才やな。ほら、爪を使って器用にほどいてくる。すごい、ほっちゃんもうないかも。すごい。
お疲れ様でした。皆さん撮影お疲れ様でした。終わりました。持ってないです。終わりました。撮影お疲れ様でした。皆さんみんな頭をいっぱい使ってお疲れ様でした。あ、ナイスだ。皆さんおじゅおじゅすごいすごい離れなナイスだね。見て、あるちゃんがすげーなんか